はい、どうもエナジー福田です。今日はなんと今日のお昼に届いた21アンタレス DC ですね。はい、これを多分 YouTuber 最速入魂できたんで、その動画をお送りしたいと思います。はい、で巻いたラインなんですけど、フロロマイスター16ポンドを 100m ぴったりですね。でロットがブラックスケール 83X、 これのブルーラットヘビキャロでやりました。はい、もしかしたら結構カットしてるかもしれないんですけど、はい、その様子をどうぞ。アンタレス DC 初投げ。はあ、はあははあ。矢印かの白いとこやな。こうですよね。そうそうそう。で、ブレーキゼロにするの。結構これ閉まってますメカニカル。これがメカニカルな今度。あ、これだと思うよ。え？これは何なの？飾りじゃないですか。おしゃれ。え、回らへんの？多分。あ、でもな、回しにくくはないか。いや、なんか回しにくいな。パーツついてたんで、うん、あ、メカニカルのパーツかもしれないです。あ、なんか 変なやつなんですよ。初めて見たパーツが入ってて、チャチくないですか。黒にしてほしかったな。でこれもちょっと、あ、それは言うたかったな。誰かおばあさんにつけても開けにくい言うたかったな。それここでもだいぶ、あ、開けづらい。もっとかっこいいな。あ、これですか。カシャン。今だけかもしれない。徐々に。これのこっちか、下から一番下で、とりあえず下から2位でいきます。半分ぐらいで言っといた方がいいんちゃう。か、様子分からへんし。そうですね、下から4でいきます。いや、そんな最初から飛ばないですよね。ブルーフライヤーし、ちょっと怪しかったですね。ブレーキ結構ラインが浮きそうでした。どれぐらい飛んでるんかが分かんない。これ竿持ってかれるから当たり分かんないですね。なんか岩でした。はい、ハンドルはめっちゃ軽い。これで喋っても音入んなそうですよね。また後日。これ X モードやばいかもしれないですね。ブルフラこんなライン浮きます？下 X の下から3番で結構ライン浮きました。クレープ食べたあたりで、あの、教えてもらった警察署前、あそこに行こうってなってて、来た。おお、マジか。すげえ。撮ってます撮ってます。油断してたらだいぶ大きいですね。お、あんな、え、やばいやばいやばい、こっち走ってきた。サイズはでかくあってほしい。どこで、あ、いいサイズです、いいサイズ。あ、めっちゃ飲んでるかも。あ、来い、やったー。釣れた。どこや。あ、マジか。
黙りました。やりました。結構プリッとしてないですね。作戦成功です。何の作戦？そのなんか筋的な。やっぱ運大事か。あ、これがメスなんですか。あ、じゃあお腹でかいだけやったらちょっとわからん。やったな。ありがとうございます。あ、こっちはないかな。あ、うわあ、ちょっと、ちょいない。口閉じにしといた。口閉じ、口閉じ。口閉じてこう、こう取れば。あ、これアンタレス映さないと。あ、ごめんごめん。アンタレスについた。ヌルンヌルンヌルンなんで。もうズボンで拭こう。あ、これ50っぽく見えます。横でなんかでかく見えそうなやつで。あ、すいません。はい、はい、ということで21アンタレス YouTuber 初入魂でした。またいろんなルアー投げてのインプレッションとかヘビキャラの飛距離テスト等やりたいと思うんで、よかったらチャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。